今回の動画では、初めてツインモーションを使う人が1日で実践レベルのレンダリングができるように、必要な機能に絞って分かりやすく解説していきます。まずはインストールです。ツインモーションと検索してダウンロードサイトを開きましょう。まずはランチャーをダウンロードしてインストールしていきます。ダウンロードしたファイルを開いて、案内に従ってインストールします。インストールが終わったら、ランチャーを起動します。左側のアンリアルエンジンを選択し、ツインモーションのタブを選択すると、ツインモーションのインストールボタンがあります。エピックのアカウントを持っていない場合は、手順に従ってアカウントを作成しましょう。インストールができたら、早速起動してみましょう。このボタンから新しいシーンを作成します。それでは早速始めていきましょう。まず基本操作です。マウスの右ボタンを押しながら動かすと、周囲を見回すことができます。スクロールホイールを回して近づいたり離れたりします。スクロールホイールを押したまま前後、左右にドラッグして横移動、高さ移動ができます。矢印キーで移動することもできます。キーボードの1から6の数字を押すと、カメラの移動速度を6段階で変更できます。次は、マテリアルとオブジェクトライブラリーの操作です。左下のライブラリーパネルを開きます。ここには、ガラスや木などのマテリアルや植栽、家具、人など様々な小物が揃っています。皆さんがスケッチアップやライノセラスなどのモデリングソフトで作成した建築やインテリアなどの 3D データは、下にあるインポートボタンから配置します。では実際にマテリアルを使ってみましょう。まずは選んだ素材の右上のボタンを押してデータをダウンロードします。マテリアルをドラッグしてオブジェクトにドロップします。できましたね。では次に樹木などのオブジェクトも配置してみましょう。同じように右上のボタンでダウンロードしてからシーンにドラッグします。岩や椅子など好きなもので試してみてください。オブジェクトはコントロール C、コントロール V でコピーペーストできます。インスタンスかコピーかを選ぶウィンドウが出ます。後でまとめて色などを変えたいときはインスタンスに、個別に調整したい場合はコピーにします。次はオブジェクトの基本操作です。オブジェクトはギズモと呼ばれるつまみを使って移動や回転などを行います。中心にある黄色の円を掴んでドラッグすると、自動的に地面や壁に設置してくれます。移動、回転、拡大縮小の基本操作は、画面上部にあるボタンで切り替えます。移動、回転、拡大縮小です。それぞれの軸を掴んで伸ばすこともできます。次はマテリアルの調整です。スポイトボタンを押して調整したいオブジェクトをクリックすると、右側のプロパティパネルにマテリアルが表示されます。色を選んで変更したり、表面のツヤを調整します。たくさんの機能がありますが、使いながら覚えていけば大丈夫です。次は太陽と環境の設定です。リストの一番上の
丸いマークのエンバイロメントを選択します。下のプロパティに表示される太陽のスライダーを動かすと時間が変えられます。その下のノースオフセットで方角を変えられます。パネルの下に行くと雲のスライダーがあります。その下にあるフォグのスライダーで霧を出せます。ミステリアスな奥行き感が出せそうですね。次はカメラの設定です。リストでアンビエンスを選択した状態でカメラをクリックします。レンズの視野角を調整したり、フォーカスをオンにしてピントのボケを出すこともできます。次はレンダリングの設定です。ここでのポイントは、ルーメンというライティングの機能を選択しておくことです。自然な反射光をリアルタイムに表現できる機能で、室内など柔らかい光が拡散する場面で、ぐっとリアリティが出ます。それでは、モデルをインポートして実践していきましょう。画面下のインポートから、スケッチアップなどのモデルをインポートします。ここでは、Keep Hierarchy を選んでおくと、パーツごとの調整がしやすくなります。インポートできましたね。このモデルをレンダリングまで仕上げていくプロセスは、次回の動画で詳しく紹介していきます。この動画が役に立ったと思う方は、高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。